かく、捕獲、捕獲、捕獲。よし。で、あちら。ここはもう、だいぶ離れたかな、ミュールの拠点から。あ、エンジニアさんの、エンジニアさんへの届け物か、あれ。じゃあ、持ってくか。ついでに。ねえ。ついでに持ってってあげよう。だってエンジニアさんのとこに行くからね。よしよし、落とし物。エンジニアさんの落とし物。はいはい、はいはい。うい。間違えた。踏んでる。君踏んでる。踏んでます。ドカーン。よし、92キロ。まだまだいけるでしょう。で、他に落とし物はないかね。雨降ってきた。雨降ってきそう。早く。もう見えている。建物はもう見えています。あ、エンジニアさんの、落とし物。踏ん張りながら川を渡ります。ここは浅いから、浅くなかった。意外に浅くなかったけど大丈夫。よし。あれ遠い、逃走中。逃走中だから、ちょっとやめよう。雨が降ってきそう。大丈夫？あ、なんかストラ、なんか何あの空にずっと繋がってる。あれが、カエラル通信が繋がってるという証なのか？なんかすごい。何あっち？なんか何あの、なんか石、い、なんか上に天、天になんか見されてるよ。大丈夫かな？誰か。おい。あー、手振ってきてくれてる。来たよ。おい、ワインを届けに来たよ、ワインを。おい、よし、来たよ。そして通り過ぎる。君を待ってたと言われているのに通り過ぎる。お届け物ですよ。依頼もあったのか。あ、これね。そっか。はい、納品します。ワインを持ってきたよ。壊れ物って書いてある？あれ？壊れ物？壊れちゃった？ってこと？直したよね？あれ？これ置かれるんじゃない？壊れてたらさすがに。ワイン。ああ、君か。よく来てくれた。はい。壊れてんなって。荷物はまあ、これくらいの損傷なら使える。本当？壊れてるって感じに書いてあるけど。大丈夫？本当？わあ。あれ？リペアスプレーしたけどダメだったのか？あんまり。ごめん。40% 未満どこぞ騒ぎじゃないのか？あれ。27%？ え？いいのか。B。B。あー、ちょっとしか植えなかった。ごめんね。あー、そっか。落とし物もね、届けたんだよね。落とし物の分がちょっと増えてくれた。安全性減るでしょ、これ。絶対。安全性が、あ、減りはしないんだ。すごいね、これ。減るとかっていうあれがないんだ。何？ムーバー。何？ムーバーって何？ムーバー級の配達に、自分を信じて荷物を運んでください。新年の配達に、ムーバー。シェーバーみたいな感じ。ムーバー。まあ、とにかく上がったんだな。うん。お疲れ様でした。そして他にも新しい依頼があります。受注する際は配送。そうなの？ちょっとまだ預けれるものあったんじゃない？納品、あ、落とし物。睡眠導入剤。あ、そんなものを。でもそっか、ここに届ける予定だったんだよね、これもね。だけど誰かが途中で諦めちゃったのもね。それをか、サムが代わりに届けてあげたってことよね。うん、エルダーへの落とし物届けて。睡眠と、眠れないのか。眠れないのかい？あれ？あ、違うか。エルダー。何？私は私でちょっとそれを託したのか。まあ、いっか。託しましょう。で、あ、武器。
なんか作れるぞ。あー、ボーラガン。ボーラガン。ボーラガンはあるからいい。血液グレネード、血液グレネードが欲しいな、ちょっとな。あそこ、帰るのに、通るもんな。血液グレネードを1個、作成したい。イエス。イエス。積んどいて、年代物の書物？そんなものを持っているのかよ、君は。何だい、年代物の書物。あ、これリサイクルもしたい。使用済みだから。いろいろしよう。リサイクル、リサイクル。リサイクル。リサイクル、これし、これをリサイクル。する。で、あとはいいか。あとは、あ、これもあげよう。これも、カエラルなんちゃらも。はい、あげましょう。あげて、あとはいいか。これリサイクル。オッケー。これで。これでなんかいいことあんでね。カエラル物質をあげることでね。リサイクルもしたでしょ。出たよ、ここに。切ないんだよ、だからちょっと。この、いい音楽、いい音楽っていうか、この明るい音楽だからこそ、なんか切ないんだわ、ちょっと。で、あと、配送荷物を託す。託さなくても大丈夫かな？託すものなんか持ってたかな？あれ？何？指名なし依頼の荷物はシェアボックスに入れて他の配達人に託すこともできるわ、うん、委託した荷物は他の配達人たちが配送先近くのシェアボックスまで運んでくれることがあるわ。へえ、そうなんだ。年代物の書物はどこまで？レイクノットシティか。レイクノットシティだったらまあいけるか。いや、私が行きます。ので、これはちょっと一応見てみる？ついでがあるんだったら。あ、そっちにはエルダーには行かない。そっちにも行かない。あ、そっちには行くよ。エイクノットシティには行くよね。あれ？行くよね。渡す。これ46キロもあんの？まあいいか。やってみよう。ついでだから。はい。受注します。レイクノットシティ。もう一個だから書物も届けるから、レイクノットシティに行こう。で、いい。オッケーオッケー。背負っといあれ？ちょっとこれすごい、すごい。え、こんなにいっぱい？ちょっと待って。ちょっと待って。すごい量になってんだけど。あ、ちょっと待って。おかしいでしょ、これ。おかしいでしょ、これ。おかしいでしょ。いけるん、これ。これ、いけるか？これ、いける？サム。いくらなんでもいける？ご提供いただきありがとうございました。からサウスノットシティ、サウスノットシティへ急げ。レイクノット、待て。サウスノットシティへ急げ。え、待って、レイクノットシティに行くじゃん。サウスノットシティに行くのか。サウスノットシティってどこだよ。サウスノットシティ。サウスノットシティ？サウスってことは南でしょ？南ってどこだ？南ってどこ？今ここにいるサウスノットシティでしょ？サウスだからここでしょ？エルダのこと？サウスノットシティってどこ？サウス、南ってこっちやろな。こんなとこには何もない。サウスノットシティってどこだ？レイクノットシティ。は？サウスノットシティがどこだかわからん。レイクノットシティ。フラジャイルジャンプ可能。
フラジャイル、あ、違うね。え、レイクノットシティ、サウスノットシティ。ハイライズ通信をサウスノットシティへ。サウスノットシティってどこだよ。マジでマジで。ちょっとちょっと。核シェルターとりあえずレイクノットシティに戻るか。その K6 でとしてちょっともうちょっとサウスノットシティ待って、サウスってどこ？サウスノットシティ？レイクノットシティまで行って越えなきゃいけないってことだ、結局。だからここだ。ここでいいんだよね。ああ、もういい。わけわからんくなってきた。とりあえず、他のマーカーを、マーカーを消したい。あ、消さなくてもいいか。今ここでしょ？ここから、ウィーンと行って、ここを避けたい気はするが、避けれないか。ここミュール地帯だよね。ミュールがポストだもんね。ここからこうぐるっと行くか。こっち側行くか。ここら辺行けんじゃないかい？ここら辺。ここら辺行けると見た。行けると見て、こっちからぐるっと回ってこう。ぐるっとこう、ミュールのいる地帯を、避けながら、こう行って、ここら辺の橋が渡れるのかどうかが微妙だが、ここまで行くか？ここまで行ってみて、で、ここから、こう行く？行ける？これ。これ行ける？なんか違う気がする。なんか違う気がする。けど、きっといける。きっといける。きっといける。きっとサムならいける。すげえ荷物積んじゃったけど。よし、で、まずこっちね。またな。まずこっち。おう、頑張れよ。おい。頑張れよ。行ってくるね。うん、またね。いいね、このやりとり。このやりとりがいいよね。武器のロックを解除します。あの橋なんかすごい、何あの橋とろけてきてない？何あの橋なんかとろけてるよね。とろけてるって言い方変だけど。私はどこへ道しるべつけたかね。こっちか。あ、まあこのまま突き進んでいくとあの人たちに会ってしまうのか。ミュールの人々に。よし、ここ行って、この橋を、あー、これをこっちに渡る？間違えた。渡れる系だよね。渡れる系。あ、ちょっと流れが早いなー。ちょっと流れが早い。ちょっと行ける。ここら辺は、ミュールの地帯か。危ない。よろけるな、もう。この重さは。ちょっと、もう、もはや。置いて。そっちに行こうとしてんのか、私。ああ、そうか。回り道をしようとしてるもんね。回り道をしようじゃないか。あそこのはしごを渡りたかった。渡ればよかったのか。そう、もう一回、今、ここ渡ってきたけど、もう一回ここ渡るよ。ちょっと遠回りしよう。ミュールたちに会わないように。でこの荷物だからちょっと戦えないよ、さすがに。これ渡らせてもらって、渡らせ側してもらって、させてもらって。よいしょ。よいしょ。で、落とし物はもう持てないんじゃよ。ちょっと。遠回り。ちょっと遠回り。サム、ごめんよ。ミュールたちに狙われると今戦える状態じゃないんだわ。もう
だがしかしリペアスプレーを構えててはいけない。一応これだな。さてさて、ちょっとぐるっと回るので長旅。なんで後ろ振り返ったの。あ、靴がまずい。靴がまずい。ちょっと。靴に、履き替える。履き替えなくても大丈夫だよね。こっち側から回っていくと、とりあえずは、大丈夫。合わない。合わないからニュールたちに合わない。取得していく。みんなのためにまたこれを。あた、あー雨が降ってきた。あれ点線どこ、点線どこ。あ、そっちか。点線を頼りに。ちょっと待って、あの山は越えられんよ。え、あの山越える系？越える系男子？え、あの山越える系男子は無理だな。もっと回り道ってことか。じゃあ。この山越える系男子になってるよね。道順的に。あー、これは無理。越える系男子いけるのか？もしかして。いや、いい、無理だな。無理だから。無理だけど？無理だけど、こっちから果たしていけるのか。こっちからぐるっと回ってフルリンチョでいけるかな。あ、なんかいけそうだ。あ、危ないですね。よろけるな。どんな積み方だよ、その真ん中のところ、危ないよ、それ。なんか抜けてるところ。ジェンガだったら倒れてるよ、それ。あ、はしごある。あ、はしごがある。ありがたいはしご。これもいいねしとこう。ありがとう。ありがとうって言った、サムも。よし、いいねした。で、ちょっと BB の様子が気になる。ちょっとストレス溜まってそう。待って、あやそう。ちょっとストレス溜まってそう。全然見えん。BB の様子が全然見えん。全然見えん。全然見えん。あ、見えた。あ、ハートマーク見た？今のハートマーク。ハートマーク。かわいい、かわいい。よーし、よーし。なんか目の際んとこに、黒くなってるけど大丈夫それ。急に年取った ?BB。年取った？そんなことない。よし。じゃあ、見えん。はしごも見えん。はしご見えてる。よしよし。ありがとう。このはしごはありがたい。このはしごはとってもありがたい。そしてチェック。あ、ちょっとだいぶ大回りだけども、よしとしよう。だいぶ大回りだけども。大回り。急がば回れという言葉がありますからね。急がば回れ。急がば回れ。何もない平地。何もない平地。でもいいですよ。でもここら辺、カイラル結晶がないってことは、雨もあんまり降らない場所ってことでいいよね。疲れてるな。疲れてきた？大丈夫？ちょっと、あれか。スタミナを回復するために、こいつ飲もう。飲んでるところ見てやろう。積んでるね、荷物。積んでるね。そしてあれ、おしっこはあなた溜まってないのか。おしっこのゲージどこだっけ。ないな、おしっこゲージが。あ、2分の1切り替えがある。R3、あ、こうか。あ、おしっこあった。あ、血液グレネードこっちにもあんのか。はあ、おしっこはまだあれか。一応、おしっこを装備しとこう。よくわからんけど、おしっこ装備。待って、そして地図を一回確認。あ、いい感じ。
いい感じの遠回り、いい感じの遠回り。これは結構いい、いい、回り道じゃないこれはね。あ、ここで戻ってきた、戻ってきた、戻ってきた。本来、こう行こうの、行こうの、あー、踏ん張る、踏ん張ります。踏ん張ります。よしよし。最近、配達が上手になってきました。よし。行こう行こう。えらい積んでも、行けるもんね、結構ね。よしよし、いいぞ。ちょっとし、どうせなら、この下のちょっと平らなとこ歩こうぜ、サム。どうせなら。で、ここら辺で。あ、疲れてる。疲れてきてる？疲れてきてる。あ、こっちか。あ、あ、あ、でもこれ、カエラル結晶があるってことは、そろそろ雨も降りそう？雨降りそう？よし。よし。で、あ、ここ道が、道がちょっとできてる風。うん、できてる風なんだよな、どこも。こっちかな。あの建物だよね、でっかいね。そうだね、あの建物だね。もうここまでクリア、ここまでクリアですよ。ドガン。よしよし、これでもう。なんか音する。変な音する。なんか近いようで遠いな。合ってるよね、でもね。突っかかってる、突っかかってる。私、突っかかってる。私、突っかかってるよ。あー、川ね。ここ大丈夫かな？大丈夫かな？ちょっと踏ん張りながら、踏ん張りながら、降りてください。踏ん張りながら降りて。いけるかな？はしごは、はしごはない。あっちの橋があったのにね。あっちの橋通ろうよ、どうせなら。あっちの橋はもう行っても大丈夫は、あ、大丈夫橋かをチェック。行っても大丈夫橋？あれは。これか？橋は。違うな。あ、橋が見えてるのに、橋がわからない。あ、でもこれもうすぐミュールの地帯に入るじゃん。ダメだよ、こっちは。まずいまずい。え？こっちはまずい。ってことは？やっぱこっち？こっちから行く？これ行けるかな？あ、おしっこしちゃった、おしっこしちゃった、おしっこしない、おしっこしない。君、おしっこはしないよ。おしっこはしない。こいつも。ちょ、投げない。あ、投げちゃった。違う。あー、まずい。流されちゃった。背負って。どうしたらいい？全部背負って。全部。え、ちょっと待って、ちょっとタイムです。タイムです。踏ん張りながら荷物を回収してなあかん。あー、踏ん張れない。ちょっと待って。あ、もう無理。え、ちょっと待って。どうしよう。やばい、流される。まずいです。まずいです。荷物が流す。荷物が流されていく。なんで？ちょっと待って、荷物まずくない？ちょっと待って、何が流された今。変なシステムサーバーがあるからいいか。てか、サムの体力がやばいな。あ、でも、まずいな。あれ、取りに行かないと、ただ、ミュールがいるとこだな、あれ。待って、君、血液グレネード持つのなし。君もう何も持っちゃダメ。これミュールがもういるとこじゃん。これ、こっち渡ろう、一回。一回こっち渡ろう。今、踏ん張るのをやめてしまったのかな。大惨事だよ、君。ただシステムサーバーは、あれしたからいいけども。ちょっと荷物回収しよう。あ、もうこれミュールに見つかんな、これな。ミュールに見つかるやつ。センサー、これ。これだろ？これ。センサーだろ？ほら。ただ行かないとな。
かないと、あそこに、あそこの荷物を取りに行きたい。もう行こう、見つかっても仕方ない。見つかっても逃げよう、逃げおせよ。逃げおせ、逃げおす、逃げおす。もう逃げおすしかない。はい、感知されましたが、感知されましたが、ここの荷物を、取り返す。違う違う。取り返す、取り返す。取り返す、取り返す、取り返す。全部、全部、全部。両手で踏ん張りながら。よし、全部繋がら。よし、行くぞ。行くぞ。まだまだあんのか。まだ待って、取り返せてないものがある。まだ拾いきれてないものがある。あれ？危ない危ない。拾いきれてないものがあんな。あれ？全部拾ったと思ったのに。あっちにまだめっちゃ落ちてる。雨降ってきそう、雨降ってきそう。もうこんなことしてる場合じゃないんだよ。あれ、まだ拾いきれてない荷物があそこに。あそこにまだいる。どこにいる？あそこか、あそこか。はいはい、じゃあ下におります。全然よくねえよ。全然よくねえよ。何がいいんだよ。サム、行ってみろ。はい。こっちか？そっちだな。これ、踏ん張りながら、これちょっと激流なんだな。踏ん張りながら、あ、流されてる、流されてる。踏ん張りながら、つぶつぶつぶ。チェック。よし。やばい、やばい、やばい、やばい。体力が、体力が、体力が。嘘だろ？ちょっと待って。ちょっと待ってよ。ちょっと待ってよ。そらないぜ、おやっさん。今拾ったばっかりだぜ。わし。ひどいよ。ひどいよ、ね。ちょっと、あれ流れてくわ。流れてるわ。ちょっと待って待って。待って待って。君たち待って。そこで止まれよ。そこで止まれ。そこで止まるだろ。よし、そこで止まった。あ、止まってない。止まってない荷物がある。あー、BB が泣いてる、BB が泣いてる。あ、入っちゃった、入っちゃった。これ、深くない？深くない？ちょっと。大丈夫？まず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 。え、なに？どうなってる？どうなってる？なんて言ってる？ちょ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 。立ち上がる、立ち上がる、立ち上がる。うわぁ。これ劣化率がまずいんじゃないですか？てか、あなた、あなた、ちょっと、モンスターエナジーで回復しよう。飲んで。あなた、体力がもう全然ないじゃない。まったく。もう、これ諦めるか。もう、こう荷物、もう、諦めよう。仕方ない。あれは持ってるでしょ？重要な、重要なやつ。重要なやつは持ってるよね。システムサーバーがあるから。システムサーバーがあるからもう仕方ないな。もう仕方ない。よし、もう行こう。もうダメだ、これ。お前ダメ、お前ダメ。もう、ほら、感知されるだろう？また、荷物。もう、サムのバカ。身軽にはなったけどさ。やるにはなったけどさ、知らない、もうサムのことなんか。こっちに行かない方がいいんだっけ。あれ、今どこにいるんだっけ。これ上に、上に登れるのか。まあ荷物が下にさ、荷物が出てんのがすごい嫌だ。私が落とした荷物すごい嫌だ。もう何度も拾おうとしたのにうまくいかなかった。これ何？何これ？ここ何？何これ？わかんない。何これ？何このクレーターみたいなやつ。あ、ブリッジズが見えてきた。このままこれ行けばつけるかな？もしかしたらもう。もう荷物はいいから。もう切ないからやめて。切ないからもう、あ、聞いた。後で取りに行ったらまだあそこにずっとあるのかな。あるんだとしたらもう取りに行くよ、そりゃ。あ、レイクノットシティ。来た来た来た。散々だったよ。もう靴底がやばい。靴がやばい。靴が。
もう重くないでしょ、だいぶ落としたんだから荷物。あなた、だいぶ落としたんだから。あそこだな、あそこのブリッジズのとこに行けばいいんだな。まったくもうだいぶ水遊びしちゃったよ。だいぶ水遊び。ここか、ここ入れるよね。え、嘘でしょ、なんでなんでなんで、正規ルートじゃないと脇から入れないのこれ。結界が張られてる。ちょっと待ってくださいよ、どっから入るんですか。結界が張られてる。こっち側から入ればいいか。こう、こっちはいけないか。まだ、また荷物が。また荷物が現れているよ。分かったよ、荷物。あそこら辺にずっと荷物が置き去りにされてるんだな。ここか、ここから行かないといけないのか。はいはい。あ、そうでした。ここからでした。そりゃ、肩も来るわな。あんだけ重い荷物持たされたら。あ、これはあの縁起を担いで2を通ります。2のゲートをね、もうずっと2しか通らないから。配送センターへ進んでください。配送センター、あそこですな。配送センターは到着したぞ。お、電気がついた。あー、迎えがいるよ。ほら、迎えはないのか。迎えいるじゃん、ほら見えたじゃん。頑張ってください。到着したぞ。ほら、あ、拍手してくれてる。ありがとう。あいつ、ありがとう。あいつ銃構えてない。上がったよ、上がったよ。あいつ、ようこそようこそ来たよ。消えても消えてしまった。いいえ、大変だったんだよ意外に。私頑張ってください。だしだし、靴が壊れそうです。靴が壊れそうです。はい、靴が壊れそうですって言われたから。あ、違う違う違う、靴が壊れそうですって言われたから、じゃあ今じゃあ履き替えよ。靴履き替える。よし、これね、システムなんちゃらは持ってきたけども、納品、これか。これでいいかな。いろいろ、いろいろやったじゃん。お疲れ様でした。ありがとうございます。長官、長官って誰？これを待ってました。早速確認します。あの部品足りてないと思う、いろいろ落としちゃったからちょっと途中で。さすが伝説の配達人ですね。本当そう思う？大丈夫？完璧です。これで我々のシステムは万全です。水にめっちゃ使っちゃったけど、水にめっちゃ使ったけど大丈夫なんだ。すげえや。全然劣化しないの？あ、劣化しない。水は劣化はしないんだ。とはいえあれだよね、サムの体力がめっちゃ減ったもんね。はい、大回りした、大回りしたから。あ、なになに。サム、武器装備作成のリストにリバーストライクを追加したわ、うん、バイクじゃん、バイクから設計データが見つかったの、あなたのおかげね。リバーストライクはフロント二輪型自動三輪車のこと。あなたが前に乗っていたのと同じバッテリー走行よ。おお、自動回復機能で乗っていない間バッテリーが回復する。障害物が多い場所で乗るのはかなりテクニックがいる。うわ、障害物しかないじゃんこの世界。そんな場所ほとんどないじゃん。あ、まだ完成しないんだね。おお、バイクについに乗れる日が来る。お、強化タイプ。へえ。フィックス粒子とは、もういろいろドキュメンツも追加されてるから読みたいけど、まあそれよりもストーリーをどんどん進めて。なんか今キューって出た。ああ、そうか、いっぺんに何個かやったもんね。はい、
初期を描いたポルタージュを届けろ。これで何か、あーで特殊部品、あこれらは、ああやばい、破損、うわあ、未着そうか、 あそこに置いてきたのか、川に流されてるのか。もう3キロ以上だからまあいいって感じだって、川に流されたんだもの、あそこまた取りに行けばよかったかな。いやでも取りに、あー C レモンムーバーからは変わらず、いっぱいいっぱい、なんかちょっとずつちょっとずつ増えてる、ちょっとずつ増えてるけども、サービスとサービスがちょっと増えただけ。ああ出た、ダイハードマン。あの検証データは無人配送システムの稼働には、大変だったよ。早速自動配送ロボの実験を進めよう。ミュールたちがすごかったんだから、ミュールたちが。レイクノット南にある配送センターまで届けてくれ。レイクノット、あとでその配送端末で依頼を受けてくれ。ところでプレッパーズから気になることを聞いた。フラジャイルは信用できるのか。そうだね、フラジャイルのことみんな言ってたね。だが彼女はヒッグスを憎んでいる。我々と共通の敵ということだ。だから彼女とは手をつなげる。疑うなら本人に確かめるしかないが、彼女の協力はまだ必要だ。何その音楽、 LINE？ LINE 入った。サム、フラジャイルよ。あ、何、フラジャイルから LINE 来たじゃん。届けられたみたいね。滞っていた荷物も届けてくれた。ありがとうサム。それより君とヒッグスはどういう関係なんだ。奴と何があった。私の噂を聞いたのね。あなたと直接話したい。レイクノットシティ南の配送センターで待っているわ。あなたも来るんでしょ。お疲れ様でした。新しい依頼があります。受注する際は配送端末にアクセスしてください。そうですか。じゃあとりあえず依頼を受けましょう。依頼、はい、君を指名した依頼が増えてきたな。うん、この先へカイラル通信をつないでいくために何としても受けてほしい依頼もあるが、うん、中には必ずしも受けなくていい依頼もある。どれも我々と君自身にとって有益な依頼であることに違いはない。うん、可能な限り受けた方がいいだろう。うん、わかったよ。そんなもんは受けるでしょ。 KC 南配送センターへ自動配送ロボの試作機を配送で、国道を、まあ、国道を復旧、うん、配送する、国道を復旧、ピーター・アンクレールへ焼きたてのピザを届けろ。焼きたてのピザなんて届けらんないよ。もうそこで焼けよ。現地で釜持ってくから。まあ受けるけどね。全部受けますよ、それ。うん？これ受けるよ。あ。一個ずつ選択。全部受けとこう、一応。全部受けます。うん。これで全部。自動配送ロボのプロトタイプを出荷する。レイクノット南にある配送センターまで届けてくれ。自動配送ロボが使えるようになれば配送任務に革命的な変化がもたらされるはずだ。これを君に託す。でちょっとはさ、ちょっとはダイハードマンもさ、ちょっとは手伝ってくれてもよくない。ちょっとでいいから、ちょっと頼みすぎじゃない。わあすごい、これバイク作れるってこと。どういうことこれ。武器作成、バッテリー強化タイプ、こうリバースストライク、バッテリー強化タイプ、荷台にバッテリーように水に入ってバッテリー取る。ああちょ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 、結構使うけど、水に入ってバッテリー残量に、バッテリーは壊れやすい。回復、ビュールの攻撃を受けるとショートして一時的に操作不能になるので注意。で、こっちは？
備地図、ね、バッテリーで駆動する6つまで、あ、同じ感じかな。ちょ待って、こっちの方がでも単純にいいんじゃないの。そうだよね。ちょこれ1個作ろう、作ろう、作りたいバイク。おお、何オンライン駐車場って、駐車場、エレベーター、エレベーターのとこでいいよね。駐車場ってとこだよ、エレベーター。とりあえずここに、あ、これはそうか、背負う背負う、やばい、全部背負ったらすごいこと。焼きたてのピザ。ピザが入った荷物ケースは必ず水平に積むんだぞ。縦にして運んだら中のピザがピザでなくなってしまうからな。どういうことだよ、中のピザがピザでなくなるって。何これ、ちょっと全部積んだらすごいことになるんですけど。ちょっと待って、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 一回、一回置こう、一回置こう。ちょっと待って、いろいろ、いろいろ、ちょっと、いろいろ、ちょっと待って。焼きたてのピザ、ちょっと待って、この人、この人、一回フィールドに置きます。金属。あ、違う、プライベートボックスに置けばよかったのか。セラミックも、プライベートボックスに入れよう。で、ちょっと待って、下に、下に置いちゃったやつ、下に置いちゃったやつは、下に置いちゃったやつを全部プライベートボックスに入れよう、一旦。違うな、国道を作るがこれか。わかんなくなってきたな。ちょっと一旦ちょっと、一旦ちょっと待って、一旦ちょっと待って。一旦破棄して、一旦破棄する。これな、とこいいでしょ？こうして、一旦これをフィールドに置けばいいのか。ロボットパーツを。一旦ロボットパーツを置いて、で、ピザも一旦置く。で、この金属たちを背負う。これらが多分国道作成でしょ、多分。OK。これで近くの国道を作りに行けばいいんだよ。ね。OK。はい。出勤する。出勤するけど、その前にプライベートボックスで休んだ方がいいかもしれないね。とりあえずこれで、国道をまず作りに行きます。バイク現れた。何それ、何それ。サム、国道復旧装置の復旧予定地へ向かってくれ。え、ちょっと待って、ちょっと待って、冷めないうちにってあったから、ちょっと待って、一回セーブして、今回はこの辺にしたいと思います。一回セーブして、今回はこの辺にして、次回、ザピザを届けるところからか、結局やりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。次回お楽しみに。ゲームが上手になりたいな。もっとみんなに褒めてもらいたいから、コントローラーを握る。でも、いつもお母さんは似ていてばかりで、俺